秋に画鋲が入っていた時、ああもう無視できなくなった私、私いじめられてんだな。悪口書かれた手紙見つけた時、私は気づかないふりしたのに、先生先生問題にしないでよ。一人でいることを恥ずかしいなんて思ったことないのに、画鋲が画鋲があるせいで負け組に認定された気分、あの時泣いたりしない、悔しい気持ちになるのはきっと私、あの時つらかったんだな。敵にも味方にもならない無関心な人がいる、その中私を羨ましいのね。あなたの言葉を全部流さず受け止めたわ、忘れない、画鋲が画鋲があるせいで負け組笑